今度は。はい、ビデオの方が入ったかな。今日、アジ5匹と、イワシ、これ何匹、5匹だっけ、買ってきました。これを刺身に今からします。これを取るのどうするか、これくらいの角度にするのかな。手が入るくらいの角度に。何事も、練習。これくらいで取れるかどうかをテストします。まず、ハロワタ。ハロワタを取ります。映ってるから、もっと映ってないかな。これかな。いつもビデオ設置型でやってるから、まあこういうところは撮れないけど、今度、ヘッドのビデオだと手元が映せる。まあ冷凍アジですが、いくらかな、98円だったかな。大体100円以下じゃないと味は変わらないことにしてるんです。で、こうやってたくさん買ってきてね、刺身用にさばい3枚におろして、食べきれないのは冷凍しておくっていうののやり方です。で、そこにイワシも買ってきましたが、まあイワシが一番安いんだろうという、一番安いんだよな。これ98円、イワシがね、50円かな、1匹50円くらい、5匹だから250円、そんなもん。イワシが安いんだよな。まあイワシ普通は骨が多いんでね、食べる人も少ないの。おお、アジの方がね、料理大変だ。トゲがあるし、こう不思議でね、お腹が小さいんで、腹わたが入ってるところは少ししかない。ここね、普通はお尻が この辺りまであるんだけど、ここにあるの、真ん中あたりのお尻が。なんか内臓がね、小さいんだ、意外と。で、これで、なんか皿を用意しとくか。皿を用意しとく。大きい方。これに、あと、やっぱり暗いところで撮れるかどうかっていうの、どれくらいの暗さで撮れるか。これ今ここには照明がついてないんだが、どれくらい撮れるかなっていうのも。山の中でね、渓流沿いで、もう暗いんだよ。仕掛けが見えないくらい暗いんだ。いや、そういう中で、どうやって行った。頭を落とします。ね、刺身する
うん、さばき方は基本的にここ同じなんだ。このエラの下からね、ちょっと頭に斜めにぶつく。これを、ね、最近角上の刺身を作って見てるとね、まっすぐぶった切っちゃうんだね。だからね、頭にいっぱいに身がついてるのが多いんだ。あんまり、うん、技術がうまいとは思わない。でも不思議に、うん、ベルクとかに行くとね、昔風にきれいに刺身を取ってて、頭とかにあまりね身がついてない。だけど角上はね、贅沢っていうかな、贅沢なのか技術が下手なのか知らないけど、頭に身がいっぱい残って、だから稲田とかね、一匹500円くらいで買うの。さばいてもらうんだけどね、めんどくさい時はさばいてもらう。お頭ももらってきます。でお頭ももらってきてね、昔はこの、うん、骨をね、だしとかね、そうめんのだしとかに使うの。いいだしに できるんだよ。まあ、骨、お頭って非常に栄養があるところで、本当にだしに使えばいい。よくカツオとかね、そういうのがだしに使う。まあ、他の魚でもこれお頭の方に、ね、栄養がある。昔はね、丁寧にやってたんだけど、なぜ贅沢な、めんどくさいな。まあ安いのもある。おう、アジ、ね、刺身買ってね、2匹分くらいでね、いくらするかな、300円以上するんだ。だから自分で買ってきて、僕はかっこよくはさばけないけど、これさばいてね、刺身。包丁も足して、普通の包丁です。ね、立派な包丁じゃない。息が切れるくらいの包丁です。魚が切れるんじゃなくて、息が切れる。まあだけど、ここでね、格好をつけなくて、食べるから十分で。これ3枚におろしたって、ね、表と裏と骨と分けて3枚という包丁で3枚で、今度はこれをこのお腹の方にある骨、これね、これも昔はだしに使ってました。今はほとんど使わない。腹がね、骨がある。人間で言うとあばら骨っていうかな、肋骨かな、お腹の周りにあるやつ。中骨っていうのがある。今真ん中の骨取りましたけどね、今これお腹の骨ですけど、この間にね、中骨ってのがね、で高級な刺身作るときはこの中の骨を、骨抜きってピンセットみたいな、あのなんだっけピンセットっていうかな、これをね一個抜くんです、抜いて、刺身、まあ、かっこよく切るんですが、これでねえ、ほぼね、見たことありました。今度は
これにね、皮を剥きます。で、この尻尾、ここ硬いんだ。ここ掴むためにも、ね、食べないから、これをね、溶けちゃう。つまむためにこう。で、こっからカゴに沿って皮を剥きます。皮剥けで、今言ったりこの尻尾を残ったらここ固くって食べられないから捨てちゃう。包丁入れやすく、身が、包丁を切れないからちょっと乱れちゃう。たまにこういう失敗する。失敗します。こっちだ。どこに失敗しちゃったかな。どこ、どれ、これか。これ切れちゃったね。これややこしくなっちゃうんだ。まあ大丈夫だったか。うん、古くなると、ね、うん、やっぱ皮が切れちゃう。気をつけて。ああ、いっぱい飲みました。晩酌は大体、コップ3杯になるんです。ホッピー1本分、3回に分けて焼酎を飲んでるんですけど、今もう1杯分飲んじゃって喉を渇いてる。もっとコロナなければね、晩酌を最初から始めちゃうんだけど、うん、食べるためにはね、料理もしなくちゃ。これも、ね、包丁がもう少し切れればね、もう少し切れに取れると思うか。うん、姿じゃない、味だ。味だから味が良ければいいって、シャリを言っちゃって、うん、これね、一応ここは さらっとこれはだらって刺身、あんまりね、水気をつけると、ね、薄くなっちゃう、味がなくなっちゃう。だから本当の料理はね、だからね、キッチンペーパーみたいなやつで拭き取りながらやるんですな。でと、これ中骨、これ中骨取ります。これ、これね、冷凍だけど、これ骨がある。だからね、料理するとこんな半身で、こう小さいの一口ぐらいなんです。こう入れてね、中骨取らないと。まあ骨抜きね、売ってるのかなって感じするんだけどね。こんな頭の暇かけるほどでもないと思って、うん、
寿司屋さんから捌くときはこんな感じ。うん、大体この中骨っていうのは魚にはある。ないのもあるんだけどね。イワナなんかない。イワナはあるかないな。うん。だけど筋はある。ね。焼いたり煮たりするとこのここにね箸を入れるとね割れるんですよ。背中側と頭側と、ね、離れるようになってんで、まあ食べ方としてはそこに入れて、うん、開く。そうすると、うん、きれいに食べる。で背中側は骨から外れやすいんだけど、お腹がね中にある骨から、ね、外れにくい。そこにお腹の骨、さっき取りましたけどね、お腹のところの骨がくっついて、取りにくいです。特にニシンなんて、ね、骨が多いんだけど、ああいうのは特に大変ですな。大きい魚もね、な鮭みたいに大きい魚だとね、お腹の方にあったって、噛んでりゃね、カリッって、うん、固くて食べられないくらいだけど、この小さい魚は、うん、骨があって、間違えて飲むと子供たちはね、喉に引っ掛けちゃう。よく私も子供の頃はねえ、それこそ目出しとかね、そんなのを食べた時くらいで、喉引っ掛かっちゃったって、痛い痛い、よく噛まないで食べてるからだったと思うけど、そうするとね、親が、はい、ご飯を噛まないで飲めねえ、それとか水をゴコンと飲むんだとか言って、要するに引っかかってるやつを外す手段、うん、ご飯を丸ごと飲むと取れ引っかかってね、取れちゃうっていうのが多かった。うん、はい、これで5匹分終わりましたね。で今日の、晩酌用に皿はなかったかな。皿がなかったかな。これに今日はどこに一匹分じゃ足んないかって、これからまだ言わせてくれなくちゃ。もうぶつ切りです。でイワナを刺身した時もぶつ切りですが、うん、ぶつ切り、ぶつ切り、かっこよく説明は切れる包丁で綺麗に取らないとダメです。こ、うん、叩き、これ一匹分で、特にもう一匹やるかな。イワシも食べる。で、これをジブロップ、これテレビでね、これを使ってコウモリ傘作ったっていうのは出てましたけど、さあこれ確かに分厚いビニールだけどね、一匹ずつやるかな。ずつ、よいしょ、2匹、よいしょ、
中途半端だからこれも今日刺身と贅沢に食べちゃう。ぶつ切り、ぶつ切り、ぶつ切りです。うん、叩きみたいな。これを叩き、もっと小さくして、ねえ、本当にこれと味噌と小ネギと、ね、入れて、こう本当叩くとね、おいしいんだよこれ。めんどくさいからやらないんだけど、うん。アジの叩きってね、まあ売ってますけどね、味あれ味についてね、本当のアジだけ叩いてるんですけど、飲み屋に行くとだってね、味噌味でネギを入れてて、小ネギを入れてると、これ美味しいんだな。はい、次はイワシ、イワシをいきます。ビデオ時間があったかな、電池切れ。なるのかな。